見た目とネットのコメントからは、想像もつかない世界でした。CX-60 の PHV モデル、雨の首都高で乗っていきます。車重は約2トン、横幅1890ミリのデカブツですが、2.5 リッターの直四エンジンは縦置きのフロントミッド。これがむちゃくちゃ効いています。ターンインの際に全く重さがなく、その場でバタンと倒れそうなほど、スイスイと左右へ舞うことができる旋回性。図体のデカさからは想像もつかないようなヒラヒラ感。ND ロードスターを彷彿とさせるレベル。おっとやべ、右後ろから車来た。ここで後ろから来た車。350馬力は余裕でありそうです。加速感やレーンチェンジの動き方から、手だれであると判断しました。ちょっと追いかけてみます。車種は BMW の5シリーズっぽいですね。おそらく直六搭載モデルでしょう。こっちも加速自体は速いので、本気を出せば終えるはずです。というわけでペースアップするのですが、実はこの CX60、雨の日に荒れた路面で乗るにはとてつもなく危ない車なのです。具体的には重さがかかった状態で段差をガタンと超えた後の、着地する瞬間のグリップ感がない、段差を超えるたびに瞬間的に生じる不安定な動き。これによる不安感。2トンの車重を受け止めきれていない。いい音でしょう？恐ろしいほど加速は速いですが、雨の日に飛ばすと怖いわ危ないわでひどいもんです。相手も本気じゃないし、こいつの加速はかなり速いのでただの直線ならついていけたはずです。でもこの不安感のせいで全く追い込めずに離される一方、今の眠気防止舗装も、段と段差を乗り越えた後の着地で瞬間的に滑ります。Gをゆったりと動かすようにして、じわーっとアウト側のタイヤに自然と負荷をかけていく、サーキット走行のようなコーナリング、段差を越えるたびに不安感が出ること以外、とでかい都市型 SUV にしか見えない外観からは、想像もつかないような運転フィールですが、2トンもある車重を、タイヤと足回りが受け止めきれていませんね。雨の深夜の首都高の C1 をガンガンに飛ばすという、日本の公道の中でもトップクラスに、過酷で危険なこのシチュエーションで、不安感ゆえ奥の方まで追い込むことができず、流している程度のペースの BMW セダンに、完全に離されてしまいました。直線で140キロ以上出てるのに、流してる程度で済まされちゃうのが高性能セダンのすごいところだな。というわけで改めまして、CX60 のプラグインハイブリッドです。布シートのこのグレードは、539万円スタートの PHEVS パッケージだと思います。今は取り扱ってない廉価版ですね。じわっと消えるウインカーが美しい。ついでに言うとヘッドライトもじわっと消えるんですよ。欧州コンプレックスを抱き始めて10年以上が経過しましたが、この車はマツダの芸術と情熱が炸裂しています。ウインカーの音も上品。なおこれがステーションです。むちゃくちゃ狭い、慎重に左に寄せたので、これでも来た時よりタイヤ1本分は助手席側になっています。駐車場が狭いところだと、日々の乗り降りが億劫になるレベルですね。1890ミリ、私にとっては許容値オーバーですが、日本で乗れるサイズとしては本当に上限ギリギリを攻めたと思います。ドアは重ためで、優しく閉めるのは厳しい。車体がでかいだけあって車内空間は広々。ネットで散々言われてるので内装についてはいちいち触れませんが、個人的にはカップホルダーが遠いのが不満でした。樹脂フェンダーとホイールとやろ、ここの数十万円はケチらない方がいいと思います。撮影場所は晴海フラッグ。一度来てみたかったんですよね。相変わらずネットのコメ欄のせいでいいイメージがなかったけど、景色も綺麗でドライブ先としてはいいですよ。さて実はこの車、最小旋回半径が 5.4 メートルしかないんです。見てくださいよこの小回り、前後は約 4.7 メートルだし、サイズの割に取り回しはいいです。ただちょっとでもこういう狭い40キロ制限の道に入ると、一気に横幅に余裕がなくなりますね。はみ出てないかな？対向車がでかいトラックだったらすれ違えるかな？横幅1890ミリということで、いつもそういうことを気にすることになります。私は慣れちゃったけどね。さて冒頭で飛ばしすぎましたが、これまで通り町乗り領域の乗り心地からレポートしていきましょう。まず乗り心地についてですが、GTR に乗っていた頃を思い出してしまいました。これはもちろん悪い意味で、です。ちょうどここら辺にガタガタ路面があります。いやーひっどいです。交差点内の段差やちょっとしたマンホールでもだんだんと跳ねて、体が揺さぶられてしまいます。シートと体の接地が失われるレベルで跳ねます。GTR や ND ロードスターなどの、本格派のスポーツカーに匹敵するレベルの足の硬さです。はいここ突っ切っちゃダメですよ。自転車が2台とも渡ろうとしてたら譲ってあげないと交通違反です。CX60 に乗ってる人は、そこら辺の民度が高そうなイメージがありますね。さて乗り心地には前後と上下がありまして、この車は前後方向の乗り心地にも難点を抱えています。どうやら発進してから40キロに達するまでに、内部で3回くらいのシフトチェンジを行っているようなのですが、アクセルのオンオフとの噛み合いが悪いと、ギクシャクとした動きが出てしまいます。上下方向と比べるとそんなに気になるようなものではないけど、電動化時代には嫌なショックですね。これも GTR を思い出す要素でした。
あんな上品な外観してるくせに、街乗りはそのレベルの乗り心地です。700万円くらい出してあの外観で買って、こんな跳ねまくる乗り味で納車されてきたら、人によっては裏切られたと感じるかもしれません。でも逆の言い方をすれば、素晴らしい素性や外観を持つこの車なら、足さえなんとかすれば大化けすること間違いなし、どうせ買うなら割安な中古に飛びつかず、モデル末期に新車で買いたいような一台ですね。ハンドルは女性が乗るにはしんどいんじゃないかと思うレベルで重たいですが、旋回自体はさっき言った通り身軽。瞬間的に急ハンドルを切っても動きに重さを感じません。ちなみにこのフル液晶メーター、むちゃくちゃかっこいいです。奥行きを感じさせるように散らばった赤や、アニメーションの演出が高揚感を刺激してきます。マツダの芸術が炸裂しているのを感じましたね。実際に聞かないとわからない、歓声に響いてくるような美しい音です。聞いている感じ、多分スピーカーからも流しています。でも人間が最も美しく聞こえるような音に、チューニングした上で狙って流している感じがします。スープラに乗った時以来の官能性を感じました。加速自体もむちゃくちゃ速いし、ここだけはロードスター以上にスポーツ化しています。個人的には直力の音が好きなので、ディーゼルの方にも乗ってみたかったのですが、手頃に借りられるのがこれしかなくてね。というわけで雨の首都高を走っていきます。さっき段差を越えた直後に滑る感触があると言ったのですが、これ実は、加速の時にも同じ現象が起きます。システム合計が 500N級でこの雨。いきなりズドンとは踏まず、慎重にアクセルを開けていきます。うわ、今滑った気がする。加速が一瞬止まった。道としては天空へのレインボーロードだけど、段差を越えた直後の一瞬の空転と不安定な感触にビビって踏み込めない。本当はここでスラロームテストをしようと思っていたのですが、思っていた以上に横幅に余裕がない。これまでの数百メートルでなんかヤバそうな雰囲気を悟り、ドライビングも慎重になっております。この雨と段差と車重によって、制動力が抜けていく感じがします。正直言ってむちゃくちゃ怖いです。過去一危ない市場になると確信しましたし、事故るリスクと常に隣り合わせです。しっかし気持ちのいい加速だ。コーナリングもでかさと重さを感じない。まだ首都高乗って1キロ程度ですが、ただものではないことがわかりました。モーターアシストとスピーカーによる音響効果がガンガンに入るので、こういう加速もむっちゃ気持ちいい。視点が高いのと、運転席から外側が変にもっこりしていないからか、このトリッキーなカーブでもサイズほどでかくは感じないですね。ちょっと切っただけでもしっかり曲がってくれて、相変わらず良くも悪くも、でかくなったロードスターみたいな旋回特性だこと。東名高速から C1 に入ってきた直後のこの左カーブ、アップダウンとの合わせ技なのですが、やっぱり車重とタイヤのグリップ感ゆえ、ブレーキングでは追い込めないです。乗り心地や旋回特性、サイズや重量を感じさせない操縦フィール、総合的に見て、GTR とロードスターを掛け合わせた SUV、と評するべき一台でした。そう思って買えば、乗り心地も気にならず、大柄ながらスリリングな走りを楽しめると思います。開発陣はすっごい取り組みをしましたね。乗るまでは CX5 をベースにした、高単価路線進出でしかないと思っていたのですが、いざこうして乗ってみると中身は別物で、ロードスターや GTR に乗ってる人が作った車という感じがします。相変わらず足は硬いばかりで、これはマツダ車の相対的に弱いところです。でも欧州コンプレックスを抱き始めた頃からマツダ車が失ってしまった、走りをしっかり楽しめるこのハンドリング、戻ってきましたね、あの頃のマツダが。足とタイヤはよろしくないけど、2トンある大型 SUV の動きとは思えない。大きいけど身軽に曲がるこのフィーリング、これは自分で乗らないとわからないですね。もちろん乗り心地の悪さも、いやー、無事帰ってこられましたね。非常にスリリングでした。まあ危なさそうな領域には飛び込ませずに、抑えて走るのが私のスタイルなので、言うほどリスク取ってないですけど、今の小回りも良かったですね。ここも丁寧に左折していきます。サイズとしてはでかいけど、慣れちゃえば普通に乗れます。出口ではみ出さないのがいいね。というわけでやってまいりました。
最初にお見せした、地獄の車庫入れの時間です。駐車場のサイズいっぱいいっぱいという感じで、今からここに入れるのかよと憂鬱な気分になります。ただまっすぐ入れればいいという感じではなくて、途中で横にずれるような配置なのも厄介ですね。アラウンドビューモニターはこういう場面での幅寄せにはあんまり役に立ちません。幸いにもミラーからタイヤの真横がよく見えるので、身体感覚を頼りに丁寧に行きましょう。もういいやと思ったところからさらに左に寄せて、来た時よりも大きなスペースを右に作りました。窓を開けて体を乗り出すと、一気にやりやすくなりますね。というわけで CX60、恐ろしい車でした。今後の進化に期待してお別れです。ご視聴ありがとうございました。